YouTube をご覧の皆様、こんばんは。メリル・クボボンです。クボボンです。スタッフ、ガミコです。こんばんは。じゃあ、マリコの部屋とは一体何ぞやという。これ、今年の頭ぐらいからずっと準備をしていたメリルの、20周年と、レコ発。レコ発。セカンドアルバムが発売予定なので、そこに向けてメンバー紹介をしようという企画なんですよね、マリコの部屋。そうですね。これはですね、ツイッターとか、Facebook とかで、ミリルを知ってるよ。だけど、メンバー、どんなやつだっけみたいな、皆さんから、いっぱいいただきまして、それを、マリコさんが、私が、がっつりと、そんなことまで聞いちゃっていいんですかというところまで聞いていくという企画でございます。です。はい。そして、第1弾がついに公開でございます。さあ、いつからでございましたっけ？それが4月の25日から公開いたしますので、お楽しみに。ぜひ、まずはチャンネル登録をよろしくお願いします。まだしてない人がいっぱいいますからね。いっぱいいますね。じゃあ4月25日の土曜日、一発目は、鍵盤担当のパッツンでーす。パッツンに対して、マリコさんがあれやこれや聞いています。あんなことまで。はい。というわけで、楽しみにしていただけるとありがたいと思います。まずはチャンネル登録。よろしくお願いします。マリコの部屋、4月25日に公開しますんで、ぜひぜひ見てください。見てください。